はい、こんにちは。 안녕하세요 여러분, 아빠입니다. 韓国に住んで10運年の私が昔の話をしたいと思います。10運年前は韓国でこういうのを見てたのに、最近見ないなっていうものがちょっと気になったので話していこうと思うんですけど、あなた何年住んだかわかる？もう自分でもね、数えてなくなったの、それを。あんまり気にしなくなったっていうのもありましてね。まず一つ目が、私韓国に来た時って、学生がタバコを隠れて吸ってると見つかって怒られてたんですよ。例えばおじさんがそれを見つけたら、しっかり怒鳴って、こらーみたいな感じで、何やってんだって言って、で、学生はそれで、すいませんって必ずこう謝ってたの。そういう姿を私は韓国に来た時に見て、あ、これは日本でもその時からもう見なかったわって思って、ちょっと日本とはやっぱ違うなって思ったことなんですよね。日本もその時は高校生が怖い、むやみに叱れないっていう感じのもう風潮で、悪いことをしてても、例えば学校に通報するとかそういうことはできても、直接あんな風に、おいみたいな感じでは怒れないっていう、そうだったんですけど、韓国に来たら普通にものすごい怒られてて、で、学生もほら、それでその場では謝って、火を消すみたいな、そういうのを見て、わーって思ってたんですけど、それがいつからかやっぱり韓国も見なくなって。そう？ やっぱ韓国もだから同じじゃないかなと思って。 나는 길거리에서 그런 애들 보면 주의를 해. 근데 교복 입고 피는 애들이 안 보였어. 안 보여. だからそれがちょっと少なくなってきたのかな、韓国でも。 아니면은 뭐 좀 무서워. 그러니까 좀 타인 사회가 되니까 신경 안 쓰고 남의 일은 신경 안 쓴다라고 지나갈 수도 있고. そうでしょ。 잘 보이진 않아 나는. 韓国もちょっとやっぱ学生にいきなりこうガッと怒れないようなそういうのがちょっとずつあるんじゃないかなって私は思ったんだけど。 속가. 아니 그래도 정의가 살아있는 사람이 어딘가에 있어 분명히. 안 보여서 그렇지. 애들이 교복을 안 입으면 대학생인지 고등학생인지 모르니까. でもほら、学生服を着てそのまま放課後に隠れて 그러면 안 되지. 그러면은 혼내야지. 가꾸레테 쓰면 어쩔 수 없지만 대놓고 피면은 당연히 뭐라고 해야 돼, 그건. 올해 고노마이 야따장. 5年前じゃん。 아, 그러면 5년前か. それも5年前だからさ。 5년前. 그때 막 얘기했는데 안 하다가 야메테 또 이때 집에다 불 지를 수 있다고. なんか私はやっぱ怖いんですよ。そうやってなんか顔を見て、家族全員いる時にさ、春とかも連れてる時にそうやって怒るとなんか 하루 어렸을 때였다. 怖いなってちょっと思ったから、もういいよやめてとか言っちゃったんですけど。 집 앞에서 바로 밑에서 담배를 피니까 당연히 얘기를 해야지 그거는. だからそれも言い方もね、結構韓国のおじさんビシッと怒ってたんですよね。それが春と2人で何年か前にプサンに行った時に、いきなり大声が聞こえて、やっぱりタバコで怒られてる学生がいたのよ。ほんでそのおじさんも娘2人ぐらい連れてたんだけど、自分の娘の前で何してやがるんだみたいな感じの怒り方をしてたの。ドキーンと私もしてその怒鳴り声を聞いて、で学生はやっぱもうすごいグループでいたんだけど、怒られ慣れてるっていうか、怒られることを備えてるっていうの、怒鳴り声が聞こえた瞬間に一気にチリジリにこうふと女装逃げていったの。でもやっぱその中で捕まった子たちが、あ、すいませんみたいな感じでやっぱ謝ってたんだけど。 그래도 착하네. 인정하고 하면은 개기는 애들도 있는데 착하네. 아, そうだね. 근데 그런 어른이 필요해. 그런 어른이 점점 줄어들고 있는 건 사실이라고 봐. 근데 잡아줄 수 있는 그런 어른이 필요한 건 사실이야. そうだから私はそれ韓国怒れてちゃんといいなって、注意とかできていいなって思ってたけど、プサンでそれを久しぶりに見て、あ、プサンはこういう人まだいたわって、その時結構경상도 사람들은 좀 세. 기가 세갖고. そう発見だったんだけど。 근데 나도 지금은 모르지. 지금은 그런 애들 보면 어떻게 말을. 근데 말을 할 것 같아 난 지금이라도. 그렇게 말을 하는 사람은, 정의를 갖고 있는 사람은 있어. 많이 좀 줄어든 건 사실인 것 같아. 내가 봐도 애들이 그러면은 그냥 지나가는 사람들도 있는 것 같아. 次なんですけど、大型スーパーに行くとでっかいカートにそこに買うものを入れていくんですけど、そこにね、昔よく見たのが子供をね入れるの。 子供乗るところあるじゃん。 원래 발 빼갖고 이렇게. でその子供をほら足をこうやって2つに入れるところじゃないの。
ただそのでっかいカート部分に子供がもう座って、もう夜遅くにも子供連れてきてマートにいるから、そういう子たちがもうそこのカートで寝てたりするの。あ、물건 넣는 데다가? そうそう、物を入れるところに子供も一緒にいて、でも2人とかそこにいるのよ。見た気がする、見た気がする。そう、兄弟2人をもう入れて、で物もその間にこう入れて、こうなんて言うんだろう、ブランケットみたいなのを家から持ってきてこう枕代わりにして寝てたりとかも、そういう風景もそういう風景もあったんだよね。だから私はあれは結構衝撃で、だって物を入れるとこに土足でね子供を入れてるじゃない。일본자체는카트가 조그맣잖아. だからそれがコンパクトで私は好きだよ。 애들이 그냥 마트 가고 가면 지치니까 와가로. 아 근데 요즘에 안 보인다 진짜 그런 거. そう、それがだから見なくなったのよ。 그것도 시민 인식이 좀 발전해서 그런가? こういう言い方していいのかわからないんですけど、やっぱ私がその10運年前から見てきて感じるのは、韓国の人もすごく変わっていってるってこと。 아, 쏠까. 나도 느끼는 게 있어. 뭔가 근데 가나다가 처음에 왔을 때는 뭐라고 해야 되지? 한국이 좀 이렇게 발전을 기하학적으로 했잖아. 그러니까 막 살기 바빠가지고서는 그런 시민성 같은 건 좀 떨어졌던 거 생각해. 왜냐면 옛날에 막 침 뱉고 막 담배 아무 데서나 걸어다니면서 피고, 요즘에는 근데 많이 못 보잖아 그런 사람들을. 그래서 그런 것 같아. 좀 시민 인식이 높아진 거는 맞는 것 같아 내가 봐도. それのせいか本当にカートに子供乗せるスタイルを全く見なくなったね。 어쨌든 그런 시민 인식 자체도 올라왔다고 생각해. 그 당시에는 막 개발도상국 그럴 때, 왜냐면 88년에 올림픽하고 2002년에 월드컵하고, 그 당시에도 뭔가 한국이 정말 잘 사고 부유한 나라가 절대 아니었었으니까. それとそのタバコの話だけど、タバコは韓国に来て一番嫌だったことかもしれない。駅からさ、家まで帰るときに駅から同じ道たどって帰ってく人が前でタバコを吸うと、私はずーっとその家に行くまでの道、副流煙を吸い続けることになるし、それが子供連れとかベビーカーとかの場合もあったから、本当にタバコはもうどこでも吸っちゃう、それがすごく嫌だったんだよね。 나 자체도 반성. 나도요. 그때는 걸어다니면서 흡연을 했으니까. 근데 그게 뒤에서 쫓아오는 사람한테는, 얼마나 안 피는 사람한테는 나쁘겠어. 그 담배 연기를 다 내가 마신다는 게. 그래서 요즘은 그런 사람들이 거짓없어. 거짓없고. たまにまだいるんですよ。 가만히 가끔가다 있어. そう。いますけど、それも少なくなったっていう、そういう感じだよね。 그치. 아주 가끔 있긴 한데, 나조차도 움직이면서는 이제 안 피니까. 以前も動画で話したことがあったんですけど、ミョンドンのミリオレにたまに行くと、トイレがね、もうすごい状態だったんですよ。煙もくもくで、みんなトイレ兼喫煙室になっててね、この和式便器にもうタバコの吸い殻がプカプカ浮いてたりして、本当に私はもう嫌だったの。私は普通にトイレを使いたいのに。あ、밀레오레 화장실에? そう。 다른 화장실에는? みんなが使うトイレはそんな感じだったよ。 아니 옛날에, 지금은 한국이 온 식당, 화장실 금연이 되어 있었고 그런데, 그게 지금도 일본은 담배 피는 데가 있잖아, 술 마시면서. 근데 한국은 아예 없어졌어. 없어지기 전에는 나도 화장실 가면은 담배를 피고 했었거든, 피기는. トイレがタバコ吸う場所だったの。 아, 왜냐면은 지금은 여자들이 막 나와서 대놓고 담배를 피지만, 그 당시에는 내가 알기로 여자들이 이렇게 나 담배 핀다라고 말하는 게 어렵던 시대였던 것 같아. そうみたいなんですよ。なんか堂々と女性がね、タバコを吸えない時期だったんですよ。私が来た時とかその前までね。だからこそこそしか吸えなかったんですって、女性が。だからどうしてもこう女性だけのトイレに行くと、そういう喫煙する人がね集まってきてやっぱ吸ってたのよ。だから本当にひどかったの。だって密室だよ。地下とかじゃん。 아, 맞아. 이게 근데 진짜 한 6, 7년 전만 해도 그래도 여자들이 담배를 피면은 한 10년 전만 해도 좀 숨어서 폈었는데, 지금은 여자를 보면은 대놓고 그냥 나와서 담배들 뻑뻑 술집 앞에서 피고 아무렇지 않아. 그러니까 지금 이런 세상이 됐는데, 그 당시에는 여자가 드러내서 담배를 핀다는 게, 맞아, 나도 못 봤던 것 같아. 좀 드러내는 게 어려웠던 시대였던 것 같아. それこそなんか高校生じゃないけどなんか変な目で見られるっていうか。 맞아. 여자는 담배 펴서는 안 된다라는 그런 좀 인식이 있었던 것 같아. 맞아. でも他のやっぱスーパーとかもちょっとそういう時あった。それは一気にすごい黙々っていうことはないけど、もう入った瞬間タバコ臭いみたいな。スーパーとかもそうだったよ、その時は。今考えたら考えられないよね。 지금은 생각할 수도 없지. 화장실에서 スーパーのト
トイレでタバコ吸って出てくるってちょっと考えられないよ 考 ね。 えられないよ。でもその時はそうだったんだよね。 나 초등학생 때는 지하철 화장실에서도 담배를 폈었어, 아저씨들. 지금은 나가서 피잖아? 밖에 너무 쓰레기가 더 많아져. 한국은 자기 재떨이를 안 갖고 다녀. 持つ人いない？一人 이 も？ 나이에 한 명도 없어. 내가 아는 사람 중에 한 명도 없어. でも自分でだからどっかのゴミ箱に捨てたり自分で集めたり結局そういう自分のことになるじゃん。 그치. 근데 보통 술을 먹고 담배를 피면은 피고 똥 떨고 그냥 밑에다 버리고 그런 사람들이 많어, 아직까지도. 次なんですけど、昔こう新婚旅行に行く車に風船とかカンカンがついてて、結婚式を終えたらそのまま空港に行って新婚旅行に行くっていうスタイルが主流だったんですよ。 웨딩카. 아, 예전에는 진짜 막 이렇게 막 뭐라고 해야 되지? 네일 아트? ネイルアートは 무슨 아트라고 爪だよ。 해갖고 외제차를 빌려가지고서는 이렇게 해주는 데가 있었어. 본인들이 했었고 그래서 풍선 붙이고 막 깡통 달고 막 이렇게 리본 달고. そうでそれがたまに街で走ってて、そうするとなんか風船が飛んできたりとか、カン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 って言ってたりとかして、 요즘 전혀 못 봐. そんでそれを音に最初あれ何って言って、あれ新婚旅行に行く空港に向かう車だよって、だからこうちょっとほらみんなが混雑してても譲ってあげたりするって。 소소 비행기 시간 늦으면 안 되니까 좀. 소소. 진짜 지금 전혀 안 보이네. これは結構前からもうなくなった。 왜 結構 그러지? 最初の方にもうなくなったと思う。 왜 없어진 거지? 옛날에는 결혼식을 끝나고 바로 신혼여행을 갔었어. 내가 알기로. そうみたいよ。 지금은 안 그러잖아? この話は最後になるんですけど、よく韓国はサービスとかでもチゲが出てくるでしょ、でもチゲってこうやって1つとか出てくるじゃん。でも例えば4人とか5人とかで食べてるの、そういう時にほら自分のスプーンを突っ込んで食べるじゃん、韓国。 그치. 서비스는 조그마니까 이렇게 만약에 2명이 있으면 하나 나오니까 그렇게 먹는데 요즘은 또 안 그래갖고 스푼으로 덜어 먹어. だからそれも変わったのよ。昔は初めて会った人も「はじめまして」って言ってチゲ食べたらみんなでスプーン突っ込んで食べてたの。 그치 좀. 私はそれがすごいやっぱり馴染めなくって、初めて会った人と、まあ初めてじゃなくてもやっぱ自分の家族以外の人と同じチゲをね自分のスプーンでこうやって食べるっていうことはやっぱできかねたの。 그래, 가족도 야리다구나요. やってるじゃん。 야때르게도 나오면은 그렇게 나와갖고 우리 친구들끼리는 먹기도 해. 스푼이 있긴 있어. ね、 그래갖고 家族と嫌なの友達とはいいの？ 昔は또 나갔다노. 뭐 사이키만 스푼과 뭐絶対あるから 퍼서 주고 해. 그런 거 だから 나오면은. それも韓国もいつからかちゃんと取り分けるお皿とお玉がついてくるようになったんですよ。あれもだからなかったことだよ昔は。 옛날에는 한 해물탕을 시키면은 이렇게 퍼먹었었어. だから 해물탕 큰 거 한 4명에서 시키면 퍼먹었었어. 근데 요즘은 다 덜어 먹지. 하긴 밥 먹을 때 서비스가 아니라 일반 이제 음식점에서 김치찌개나 부대찌개를 そうそう 시키면은 そういうのもみんなこうだったじゃん。 아 옛날엔 퍼먹었었지. 直接は見たことないけど韓国でこう大きいケーキ食べるときみんなただ切らないでこうやって食べるっていうのも聞いたことある 난 よ。 본 적은 없어 그거는. じゃあもっと前の時代かもしれない。 그런 사람도 있었겠지. 근데 케이크를 숟가락으로 먹은 것도 맛있을 것 같아. 퍼갖고. 아나타가 한국 분위기 때 스코이 뭐 나가이키 시다장? 長生きした。 나가이키 시다가라 도 이에바 하루 요리 뭐もっと 昔の 한국 와가때 올해 요리 뭐 와카루 かもしれないじゃん。外国人の目で見ると俺は韓国から生まれて韓国から育ってずっと大きくなってまあそうかなということもあなたは 外国人の目で見るとこれははっきり変わったねということはっきりわかるよね。동대문はどう思う？ チョンゲチョンのね工事の時もすごい交通渋滞をしていてね、これ一体どうなるんだろう、何をしてるんだろうって正直思ってたの。こんなに渋滞を作っていつ何ができるんだろうって思ったら素晴らしい綺麗に素晴らしく綺麗になってて、 예전에 쥐도 나왔었대. 거기서 물이 더러워갖고 全然驚かない。もう、 そう？ やっぱできてみたらすごい綺麗 지금은 に。 좋지. 외국인들도 많이 오고 한국인들도 많이 가갖고 쉬는 거고 잘 해놨지. そうそう観光地になったよね。 소소소. 청계천은 좋은데 동대문이 좀 아쉬워. 옛날에 그 동대문에 곱창 포장마차 쭉 있고 왁자지껄하고 막 그랬었었는데 지금은 그런 게 없어져서 街の美化のためになくなったんだよね。 소... 外国人として見るとあれもこう風情があってまあ面白い感じはしたけ 그치. ど、 그것도 어떻게 보면은 아 이런 곳이구나라고는 그 특징이 있는 장소였는데 だからすごい急成長って本当にそう、 아나타와 되면 소레오 와카테르 ということじゃん
동대문이 이마 DDP가 생기기 전에 그 밀레오라만 있고 그 라인을 안다는 거잖아. 동대문 운동장 있고. 와, 스바라시네, 혼돈이. 상 줘야 되겠다. 偽物もいっぱい売ってたよ、あそこ。 니세모노 못했다. 이마 뭐 알아요? 다쇼가 한양공고 교차로가 있어. 거기에 밤 되면은 와갖고 노랗게 이렇게 천막 쳐놓고 있어. じゃあ場所変わってもあるんだね。 있어. 간혹가다 걸으면은 S급. 올해 뭐 간가에 나갔다ことあなたが言うね。っていうのをまあ見てきたなって、いつの間にかそしてなくなっていったなって、そしていつの間にか食堂は全部カフェに変わってなぜかカフェ天国になるとは。 아, 그치. 예전에는 카페라는 거 할 때 사람들이 아, 이렇게 돈 주고 커피를 사 먹나? 라는 생각을 하고 창업을 왜 다방이 있었으니까. そのタバンでさ、なぜかテーブルに電話があったでしょ。 전화를 하러 커피숍을 들어. 그 다방이 아니라 그때는 커피숍이라고 하지. 다방은 좀 너무 아저씨. 근데 그런 게 있었어. 지금처럼 뭐 이디야나 막 스타벅스 그런 게 없을 때 그런 커피숍이 있었어. 전화가 공중전화가 놓여 있어. 使った分だけお金払うの？ 기억이 안 나는데 무료였던 것 같아. 전화 쓴 거는. ああ、そう。まあ喫茶店って感じなのかな。そうそうそう。ほんとそんな時代もあったなと思うと。だからああいうのを見たりこう聞いたりしてたから、まさかあらゆる食堂が全部カフェに変わるっていったとはさ。 재밌는 시절이었네. 알고 있다는 것 자체가 나는 되게 그것도 좋은 보물이라고 생각해. いやいや全然何にも大したことない。ただ本当それこそ長く住んでるだけおばさんの昔話ですよ。 근데 뭐 봐왔으니까 한국에도 의식이 발전하는 거랑 바뀌는 거. 多分これ見てる若い方たちは何のお話ですかみたいなさ。韓国の方ももし若いね方、例えば20代とかの方が見てたら、 모를 거야. その人も知らない話かもしれないね。お父さんお母さんに聞いてる話とかかもしれない。 20대는 2002년 월드컵도 못 봤을 나이니까 20대 초반이면은 まあいろんなものを見てきたなっていう感じですね。だからもしねこれ分かるっていう方いたらぜひコメントで教えてほしいです。なんかもう絵文字でもいいから残してください。余談にはなるんですけど、まあ私が一番最初に韓国に来て仕事をした時、まあアルバイトですね。なんでフルタイムの毎日行くアルバイトだったんですけど、時給をね4000ウォンで働いてたんです。 최저시급이 있었나 그 당시에? その4000ウォンで働くことについて正直最初は葛藤がありました。だって私が高校生の時でも時給がちょっといいところは850円もらってたの。だから、それをね考えると4000ウォンって半分以下だったから、それで働くのはどうしよう、なんかもういいんだろうかって考えるけど、でもやっぱり私は働く必要があったっていうことですね。それとあとまあマイナスにはならないじゃないですか。だからそれでまあ決めて、あと当時その4000ウォンが最低賃金じゃなかったんですよ。最低はねもう3500ウォンだから350円の時給とかもあってね。で夜の仕事で5000ウォンぐらい500円ぐらいとかの時代だったから、まあ4000ウォンってまあ最低じゃないだけまだいいかって思ってまあ働き始めましたね。 1시간 일해갖고 밥을 못 사 먹었어. 1시간 일한 돈으로. 아, 막 3,500원, 4,000원 하면은 밥이 5,000원이니까 물론 뭐 조금 더 싼 집도 있었지만 밥을 못 먹는다. 그런 말이 있었어. 나도 알아, 그거는. 근데 지금은 그러니까 그 당시에 일본이 만약에 8,500원 정도? 私が来た時まあそうだね。普通の日中で850とか900とか950とか。 지금은 한국이 10,000원 이상일 거야. 10,000원 조금 넘는 걸로 알고 있어. 최저시급이. 그 월급 같은 뭐 모르겠어. 그건 나도 모르겠는데 히로시마 갔을 때 8,000원 얼마였었어, 시급이. わかんない。私神奈川県だけど、日本はこの地方によって場所によって時給最低時給があるからね。ちょっと調べてみようか。だから韓国は国自体で全部どんな田舎でも一緒ならしいけど、日本は場所によるからさ。 도쿄가 1163엔? 그리고 이와테가 943엔. 아, 오키나와 나가사키, 미야자키 등 일부 지역은 900엔 초반대이래 지금. 모르겠어. 내가 봤을 때 9,500원이었었나? 950엔이었나 그랬던 것 같아. 지금은 2025년 한국 최저시급이 1030원이래. 私がじゃあ時給4000ウォンだと、当時正社員とか月給の人はどれぐらいかって言ったら、 70만ウォンとか80만ウォンだったと思うんですよ。 나 오바이대로 결혼 처음 했을 때 내 월급 60 얼마 아니었었나? 120만ウォンだよ。 아, 120만 원이었나? 처음 결혼했을 때? そう、でも家賃が3万円だったから、 그치. 90만ウォンになったそこでね。
90만 원으로 해도 잘 먹고 살았었는데. 食費は絶対2万円だから20万ウォンの中でやりくりしてた。だっていちご牛乳が4500ウォンだったんですよ、200ミリのね。だから私甘いものなんか食べたい時は4500ウォンのいちご牛乳飲んでたの。 1,400원 할걸? 3倍？まあ約3倍になってるってことですね、今は。 편의점 가격으로. 그때는 내가 알기로 치킨 한 마리에 8,000원, 9,000원 했었어. 지금은 치킨 한 마리 시켜도 뭐 2만 2, 3,000원 하니까 닭은 점점 조그매지고 치킨 한 마리 먹어도 배가 안 차서 치킨은 2마리를 먹어줘야 되는데 그러면 5만 원이야, 내가 먹으면은. 김밥がさ、ハンチュール 1,000원. 正直時代でも安すぎだと思う。安かった。時代でもかなり安く売ってたと思う。今それがもう 3배 오른 거네. 지금도 3,000원, 3,500원이니까 뭐 여러 가지 김밥이 있지만 3배 정도 오른 거네. 보면은 딸기 우유도 3배, 김밥도 3배. デジカルビが1人分7,000ウォンだった。あ、そう。安かったね。だから2人で2人前食べてご飯を追加するじゃん、そしたら16,000ウォンでしょ。그치。それだけで帰ってきたの、いつも。2万円の食費の中でもその外食費を入れてももうなんとかやってたのよ。だから時は2人ともね痩せてた。おとんもこんな今みたいに食べない。そんで鍛えてなくてそんな運動もしてなかったから、そこまで食べないし普通に食べて普通だったよね。そうそうそう。그때도 공깃밥 1,000원 아니었나? そう。 지금도 공깃밥은 1,000원이네. ご飯は変わんないね。 와, 진짜 밥은 그대로인데요? っていうことで途中話はそれましたけど、昔は見て最近は見ないものっていうことについてお話ししてみました。 한국에서 오래 산 이제 외국인 엄마의 얘기를 듣고 공감 가시는 분이나 아 나도 이때는 이런 게 있었다라는 좋은 글들 있으시면은 댓글 남겨주시기 바라겠습니다. 좋아요도 한 번씩 눌러주세요. 次の動画で会いましょう。 네, 여러분 다음 영상에서 찾아뵙겠습니다.